堀江由紀子です。今日もありがとうございます。オープニングから食べててすいません。前回の動画になってると思うんですけれども、ここで演奏してみた動画を、撮りました。で、結構前に撮ったんですけど、何度聞いても何度聞いても納得できるものが撮れてなかったので、これはまあ動画に出しちゃいけないって思ってで、今日トライしにまた公園に来ています。で、これを撮ってる前にZoom でこれからいろいろ皆さんにお知らせして、一緒に楽しんでもらえたら嬉しいなっていうプロジェクトを企画していて、冬のミーティングだったんですけど、それが終わって今6時ぐらいなんですけど、もう公園の様子が、空の様子がもう2日前だったり3日前と全然違うなと思って、ちょっとゆっくりしてから動画撮ろうとか思ってたら、だからこうやってどうなんてなってきちゃったんだけど、あ、この公園の様子もぜひなんか見ていただけたら嬉しいかもと思って、おもむろに撮り始めました。だから血まみれしながらですみませんもうね、太陽、少し1週間前ぐらいだとさ、後ろの太陽がちょうど眩しくって、もうちょっと明るかったんですけど、もうほぼ太陽がここの位置からだと沈みかけているっていう、すごいな自然って思って、嬉しくて撮っちゃいました。そうなんです、いいですね、同じ場所に同じような時間に来るって、そういうことも味わえるんだなと思って、今日なんか改めて、吹いてる風ももう夜に近いし、本当に夕方っていう感じだし、セミもしっかり鳴いてるし、涼しいんでしょうね。時間の流れって不思議だなーなんて思いながら慌てて撮りました演奏動画なんですけど、やっぱりこう等身大を、サックス吹きの等身大を残していける場所にしたくて YouTube を始めたはずなんですけど、やっぱり演奏の内容としては、なんだろう、このお話しすることがもう嘘偽りなく、今思ってることを話したいなって思ったことを話すので残していって、まあいいかって思うんですけど、演奏に関してはやっぱりある程度最低ラインの納得いくことが、いくテイクが取れないと、あ、やっぱりこれはこう世の中に どれだけの人が見てくださるかは別として、世の中には出せないなーなんて思っちゃって、だからやっぱり演奏に関しては納得いくまで、まあ、少しでもいいものをお届けできるようにやっぱりやりたいなっていう風に改めて思いました。で、こうやっぱり演奏を聴いていただきたいなっていう気持ちがあるから、こう演奏を撮って、しっかり自分で聴き直す時間があるので、やっぱりそれはトライしてよかったなって思います。すごい今の課題もわかるし、自分を顧みる時間が持てるのは、やっぱりこれも YouTube 始めてよかったことの一つだなってすごい実感しています。ということで、今日は取り留めもないお話になりましたが、夏の時間の経過と夏の公園の夕暮れと私の演奏に対してのことをお話ししました。ではまた撮ります。ありがとうございました。